やったらこの人があれやなみたいな感じで、あーせーのでポンにせーの。小関亜美恵です。佐藤美恵です。桜井心菜です。川崎遥です。犬好きやろ、うん、犬と戯れてるところ見たい、そきもいな。私たちはダイヤモンド世代です。キラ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 、何が出るかな。はい、するお願いします。失礼します。ぶっちゃけこの中で一番モテるのは、はい、この中で一番モテるのはっていうちょっと論争を、論争、じゃあせーので言うのさ、そうモテるのはって誰の、誰に、え、だから一番人にってことです。人に、人に、異性に、異性に、そうなの、分かんない、モテそうでいこう。じゃモテそう、あ、そっか、分かんないの、え、分かんない、え、リアル、リアルな感じ、それともなんか普通に想像でモテそうやろ。自分が男やったらこの人があれやなみたいな感じ。あ、自分が男だったらってこと。そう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 、理由もじゃあ、え、じゃあ、え、何が性格がってこと。え、もうトータルでしょ、そうそう、トータルバランス、めっちゃ悩む、もうそれなんかそれぞれさ、いい、いいよね。せーのでいきま、え、せーのでポンでいい、せーの。あ、両方両方え、両思い、うん、こっちのうちはい、理由言っていいですか。かわいい、ふわふわしてる、天然、ゴルフがうまいちょっと抜けてる、いや、自分が男やったらめっちゃかわいいなって思う。嬉しい、絶対ないと思ってた。かわいいなっと、なんか一緒に、男やったら何したいかな、あ、犬好きやろ、うん、犬と戯れてるところ見たい、ね、そう、キモいな、そう、キモいな、そんな感じ、なんか、そう、なんか癒し系みたいな、嬉しい、ありがとうございます。じゃあ、好きなやつ、両思いでした。はい、両思い。なんか自分が結構なんか無知な部分とかなんか結構リードしてくれそうだから、なんかいろいろ知ってそうだし、ここ行こう、あそこ行こうみたいな感じがすごい、なんかお姉ちゃん気質じゃないけどなんかあるから、すごい自分が、あ、でも自分が男だったら多分装飾系だよね。そう、男だったら肉食ってこと、肉食な感じする。いや、絶対 はるかちゃん、じゃあ今度一緒に遊び行こう、デート行こうか。じゃあ桜井君はみゆちゃん、私、うん、その理由は、え、なんかギャップがすごい。そう、え、なんかめっちゃ真面目でゴルフ一筋みたいな感じだけど、うん、え、なんか可愛いとこがいっぱいある。めっちゃある。もうなんか魅力に気づき始めたら、もう沼みたいな。めっちゃ可愛い。そう、超可愛いなって思う。いやいやいや、恥ずかしいね。これ恥ずかしい。恥ずかしい。恥ずかしい。けどミュウめっちゃ可愛い。うん、いやいや、おもろいしな。おもろいし。いや、一番乙女かも。うん、本当、一番乙女。いや、そんなことない、そんなことない、それはない。いや、それはない。もう今、意外性にかけてるもん。寝てるし。耳まで真っ赤になる。かわいい。かわいい。ギャップね。そう、ギャップが。かわいいとこが。自分にしか見せてくれないかわいさでがありそう。私しか知らないみたいな。あるかな、あるよ、あるかな、うん、ある、全然ある、自信持って、はい、自信持って、自信持って。はい、
何ですか？あ、はるか、はるち。その理由は？なんか、あのさっきも、あみゆちゃんも、うん、となんかも全く同じような感じで、なんかリードしてくれそうだし、うん、なんか話がもうなんか絶えなさそう、もうなんかずっと話して楽しい感じがするっていうのもあるし、出てこった出てこった、あ、伝わった伝わったそんな感じがするから、うんうん、あ、けどはるかあみゆちゃんから出てこた、あ、伝わりません、聞きます、あ、聞きます、三角関係がシーズンも頑張っていきましょう。はい。乾杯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 。はるか優勝すると思ってたから、もう絶対行こうと思って。負けそう。負けそう。一番乙女かも。うん。本当。一番乙女。うん、これ恥ずかしい。恥ずかしい。恥ずかしい。どこのチームさ、29出した時とかにさ、28なの。あ、ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ショットはどうやって打ってるの？ここら辺向いて。あ、そうなんだ。5年とか。想像が。いやけどみんなでツアーでいたいな。ね。うん、一緒に戦ってたいな。うん、